おはようございます、カエルくん。先ほどはごめんなさい。フラッシュを焚いてしまいました。昨日は友達がね、来てたからね、じゅーっと、うん。何が映ってるかわかんないよ。カエル、おはよう。おはようございます。はい。はい。はいはい。ありがとう。